私たちの出番ね。ティータイムは大事にしないとね。私は食らいついたら離さないわ。あまり無理をしないでほしいです。テト君、一緒に行くです。ティータイムは大事にしないとね。見るです。早いものですね、テト君。私たちの出番ね。ティータイムは大事にしないとね。